皆さんこんにちは。良い子のみんな調子はどうよ。今回も人類が滅亡した地球でサバイバル生活をする恐竜ゲーム、アークエクスティンクション実況続きをやっていきたいと思います。前回はこれまで仲間にした生物たちと共に OSD と呼ばれるポットを防衛するイベントに挑戦したんだよな。うん。死闘の末なんとか防衛することには成功したけど大切な仲間を二人も失っちゃいました。エンフォーサーとステゴサウルスをな。ただでさえ少ない仲間を私の判断ミスで失ってしまったのは本当に悔しいです。え、卵からベロナサウルスの子供が出てきたぞ。これは一体どういうことなんだぜ。実は動画外でオスの高レベルベロナサウルスを捕まえまして。ほほう、その捕まえたオスのベロナサウルスとうちのメスのベロナサウルスの間に子供ができたってわけか。めでたいじゃないか。別れの数だけ出会いもあるとはよく言ったものです。逆じゃね、出会いの数だけ別れもあるじゃない。うん、今何か言った？まあとにかく家族が増えてよかったじゃないか。こいつら近くで見るとあんまり可愛くねえな。それは言うな。はいどうぞ、無事孵化しましたよ。お、両親とご対面か。パパ、ママ。こいつら本当にうちの子か？にしては随分不細工ね。やめや、どこからどう見てもあんたらの子やろがい。はい、ということでマリサの茶番も終わったようなので本日の作業に移っていきたいと思います。なんでそうなんねん。で、今日やることだけど。おう、何をするんだ？ギガノトサウルス、捕まえます。随分と唐突だな。もちろん捕まえるのには何かしらの理由があるんだろ？今後のボス戦、そしてそれに付随するミッションの攻略を見据えてよ。ふむ、我々もついにボス戦に向けて動き出すわけか。視聴者の皆様もそろそろモノホンの戦いを見たいだろうなと思いまして。そういやこのマップのボス戦は他と違ってギガノトサウルスを連れていけるんだっけ？ですです。それだけボスが強いってことだろうね。ボスは確か全部で4種類くらいいるんだよね。デザートタイタン、アイスタイタン、フォレストタイタン、キングタイタンの4種類いて、キングタイタンは他3種類のタイタンを倒すことで挑めるこのマップのラスボス的位置づけの生物だそうです。ちゅうことは我々が今挑めるのはキングタイタン以外の3種類のタイタンってことか。そうなりますね。それでドイツから片付けるつもりなんだぜ。このマップ初のボス戦ってこともあるし一番倒しやすいやつから挑みたいよね。そうは言ってもどのタイタンが一番倒しやすいんだ？聞くところによるとデザートタイタンってのが3種類のタイタンの中では比較的倒しやすいとされているそうよ。そうか、ならこのマップ初のボス討伐はデザートタイタンで決まりだな。ただ一つ厄介な点がありまして、そいつ、空を飛ぶらしいのよね。そんじゃギガノトサウルス捕まえても使えないやんけ。ある生物と組み合わせて使えばデザートタイタンとも戦えるらしいんだけどね。どういうことだ？その件についてはおいおい話すとして、今はまずギガノトを探しましょ。おう。やっぱりある程度妥協するしかないのかねー。どうすか？ギガノトサウルス見つかりました？見つかったには見つかったんだけどレベルが低かったので買っちゃいました。え、買っちゃったの？ギガノトってレア生物だよな。なんかねー、この雪のドーム周辺がギガノトのスポーン地点になっているみたいでさ、狩ることで新たな個体が湧いてくるのよ。ほう、それで高レベル個体が湧くのを狙っているっちゅうわけか。って話してたら化け物レベルのギガノトサウルススター。ひゃ。140レベルだと？過去最高レベルの個体だわ。ちなみに霊夢が買った個体は何レベルだったんだ？確か5レベルと30レベルだったかな。言うてそんなに買ったわけではないのか。よし、それじゃあ罠の方設置していきましょうか。ギガノトサウルスの捕獲、動画だと約2年ぶりにやるわけだが、ちゃんと罠作れるんか？大丈夫なのか？ちゃんと講習受けてきたから心配しなくても大丈夫だよ。どんな講習やねん？ちなみにギガノトがいたのはこの辺です。すべてのマップでこの場所にスポーンするかどうかはわかりませんが一応報告まで。罠を作り終えるまでギガノトに気づかれんようにな。設置中に気づかれて襲って来られたらひとたまりもないので彼から離れた場所に置きますね。うむ、設置を終えたら雪フクロウのハグリッドで罠まで誘導すればいいしな。よし、この辺でいいかな。うわぁ、前方にティラノサウルスがおるぞ。奴を片付けないことには落ち着いて罠を設置できそうにないわね。急げー、迫ってきてるぞ。むむ、いつの間に敵が増えとる。即退場させた。うちのハグリッドに手を出すんじゃねえぞごら。うろう、ベロナサウルス、安定の強さだぜ。これでやっと罠を設置できますわ、むほほほ。ほうけい、こんなもんでいいでしょう。傾斜のせいでゲートの足のところめっちゃ隙間空いとるが大丈夫なのかこれ。田口さんが大丈夫って言ってたから問題ないよきっと。誰だよ田口って。作戦としては雪フクロウでおびき寄せたギガノトに大型トラバサミを踏ませて、身動きが取れなくなったところで罠の入り口をゲートで塞ぎ完全拘束。どうよ、
この諸葛亮もびっくりの作戦は、言うほど大した作戦じゃなくて草。本社ギガッチを穴まで誘導するとしますかねー。たまごっちみたいな呼び方するのやめや。おい、どこ行った？いたぜ、おやつをいただこうとしているようだ。今手を出してもステゴサウルスに夢中で意味がなさそうね。完食するまでしばし待つとしよう。140レベルともなると相当攻撃力高いだろうな。食べ終わったようだぜ。では始めましょう。って一撃食らっただけでめっちゃ出血しとるー。そういやギガノとの攻撃って出血効果があるんだっけ。あーこんなに血が出たらハグリッドが貧血になっちゃうよー。ハグリッドが貧血という旗から聞いたら謎すぎるワード。こらー、こちとらなけなしの血流してんのに何目移りしてんねん。雪フクロウより美味しそうな獲物を見つけたか。天敵がいないからやりたい放題だね。これが肉食恐竜界の頂点に君臨するものの余裕なのか。よし来た来た来た。今の数撃で体力半分持ってかれたぞ。さあかかりなさい。お、トラバサミにかかったようだぜ。外れる前に急いでトラップの入り口を塞ぎます。そこに置いても意味なくない？間違えた。もうトラバサミ外れてんぞ。これでどうだ？ほ？抜け出せなくなったんじゃない？おお、うまくいったか。よかったよかった。ちょっとそこのあんた、苦労して設置したゲート壊そうとしないでよ。汚染ステゴサウルスがちょっかいかけてきやがったな。まあギガノトを拘束することには成功してるし焦らなくても大丈夫だろう。オラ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 、これから大仕事だって時に邪魔してくるんじゃねえぞ。そっか、これからギガノトを気絶させなあかんのか。大仕事ですよ。これだけレベルの高いギガノトとなるとかなりの量の麻酔弾が必要になりそうだな。手持ちに200発、雪フクロウのインベントリに300発近くあるから全然足りるとは思うけど、ライフルの品質が低いから相当時間かかりそう。初めて捕獲した低レベルギガノトの時も気絶させるまでかなり時間かかってたしな。これまでの捕獲作業で一番時間がかかりそうな予感がします。頑張ってやっていくんだぜ。霊夢、ユーティラヌスが接近してきてんぞ。もう、定期的に邪魔が入ってくるなぁ。ハリーちゃんがいなかったら間違いなくギガノト捕獲どころじゃなかっただろうな。レベルが低くて助かった。すぐ処理できましたわ。面倒ごとになる前に処理できてよかったな。うわぁ、誰だお前。お次はなんだ？あ、ありがとうハリーちゃん。助かったわ。どうやら今度はダイアウルフの群れが突っ込んできたようだな。貴様らの相手をしてる暇はないんじゃ、他を当たってくれよ。こうしている間にもギガノトに蓄積された気絶値が。げえ、テッチラノまで出てきたんですけど、幸いレベルは低かったようだ。はぁ、やっと終わった。また次の邪魔者が現れる前に気絶させたいところだが。どうすか、いけそう？もうすぐ手持ちの麻酔弾が尽きるところだけど、全く気絶する気配はないですね。まだまだ、か。引き続き頑張っていきます。まずいよ、非常にまずいよ。雪フクロウに持たせてきた分の麻酔弾もすべてそこを突きちゃいそうなんだけど、これで気絶しなかったら拠点まで戻って麻酔弾補充しなきゃだよ。ねえ、マリサ聞いてる？あ、ごめん。モンストやってて話聞いてなかったわ。こんな大事な時にソシャゲなんかやってんじゃねえよ、腐れバナナ。腐れバナナは言い過ぎやろ。数時間ぼーっとお前の横で待ってる私の身にもなってみろよ。ほならね、自分がやってみろっていう話でしょ。私はそう言いたいですけどね。あれ、よく見たら麻酔弾の残数かなりヤバくないか？だからさっきからそう言ってるでしょうが、確かこの状況でトラップの描画範囲外まで行くと中の生物逃げ出しちゃうんだよな。え、そうなの？それじゃ拠点に戻ったらギガノトサウルス罠の中から出ちゃうってこと？以前やったワイバーン捕獲会の動画のコメントにそう書いてあった気がするんだぜ。そんなー、ここまで頑張ったのに。残弾数は6か。これに全てをかけるしかないな。お願いギガノト、気絶して。頼むんだぜ。私たちの仲間になって一緒に冒険してくれ。え？気絶した？やったー、願いが届いたー。よかった。努力が報われたな。こうものんびりしていられないわ。ギガノトは気絶値の回復が早いから急いで餌を与えないと。はい、ということでギガノトサウルス無事仲間になりましたー。最強にして最高の戦力が我がチームに加わりましたな。これで一歩ボス戦に近づいたわ。それでこの苦労して仲間にしたギガノトサウルスの名前はどうするんだ？過去最高レベルのギガノトサウルスですし、ここはおとなしく視聴者様に名前を考えていただきますか。本音を言えば私がつけたかったんだけどね。霊夢がつけるとろくな名前にならないからこれでいいのだよ。はい、
ということでこのギガノトサウルスにつける名前を募集したいと思います。いい名前を思いついた方は動画コメント欄に書き込みよろしくお願いします。いただいたコメントの中で一番グッド数、高評価を多く獲得した名前を採用させていただきたいと思います。たくさんのご応募お待ちしております。てなわけで目標も達成できましたので本日はこの辺でお開きとさせていただきたいと思います。ちなみに次回は何をする予定なんだ？来週はある生物の捕獲と今回捕まえたギガノトサウルスの戦闘力チェックを予定してます。この高レベルギガノトサウルスを使った戦闘か、それは楽しみだぜ。それではここまでご視聴いただきありがとうございました。ではまた来週のアーク実況でお会いしましょう。アディオス。See you.